皆さんこんにちは、こんばんは。いつもご視聴ありがとうございます。こちらはリチャードソンジリスのトーリくんです。トーリくん先ほど、病院の方に最新に行ってまいりました。トーリくんはですね、甲状腺機能亢進症という病気を持っておりまして、今1ヶ月に1回先生に診察してもらっております。この1ヶ月間で特に変わったことはないんですけれども、体重はまだ 250g でそんなに前回と変わっていないです。まあ、1個変わったことといえば、トーリくんのちょっと見にくいんですけど顔の周りの毛が白くなりました。リチャードソンジリスがなんかその冬に向けて毛が色が変わるとかってあんまりないので、多分これは薬の副作用ではないかということになりました。で、今までは、シロップにしてお薬をもらっていたんですけど、シロップだとどうしてもその割合とか、あと、まあ、その1ヶ月に1回とかになると湿気に弱いらしくて効果が薄れてきちゃうみたいなんですよ。なので、最初の確かに2週間ぐらいはちょっといい感じかなって思っていたんですけど、ここ最近全然なんか元に戻ってるって感じなので、今回からお薬がシロップではなく粉薬に変更になりました。粉をですね、じゃん、今回こんな感じでお薬をもらってきております。この、まあ、ダイレクトに粉なので、今までのシロップよりは、まあ、効きがいいんではないかということで期待をしております。とはいえ、まあ一応症状としては薬を飲んでるおかげで落ち着いてはいますし、まあ、何かこの変わったこととかもないので、とりあえず今はこのままお薬を飲んで様子を見ていきたいと思います。ということで、本日はトーリくんの病気の進捗をお伝えしました。トーリもね、病院行くの慣れてキャリーの中でも全然平気に元気にしてます。本日もご視聴ありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。